歩いた。あれ、こんなとこ歩いたんだ。あ、おじさんがいる。おばさんがいる。何してるの？変わった駅。すごいすごい。北を越えて。いっぱい電車眠ってます。あっちの方が多分ハウスで、これが高速道路。すごいね。ボーリング場。都会だ都会だ。変なところに建物ある。なんだろうねあれ。普通のだって周り畑。すごいね。アパートなのかな。